と演習2日目オリビエが入ったところからですね。何ですか？ハーフリー。はいはいはい。ちょっと出くわしちゃいました。鍵開いてたの？おっと。はーい、なんかあっちこっち、え、マジで？へー、やばいね。人目を忍んでいる印象。おっと。はーい、すごいね、ジオフロント内いろいろ見て回ったんだ。そういうびっくりマークと思わなかったな。びっくりマーク星とも思わなかったな。またなんか私言いかけてなかったっけ？大丈夫でしょう。きっと大丈夫。あっちもこっちも大変ですな。では前回受けたクエスト、ももちゃん、ゆみちゃんを探すやつですね。なかったと。西側は作ってないんだね、あれを。で、東の、え、星見たよね。あ、ちょっと待って、私高級住宅街のアパートメント見るの忘れてた。その前に行きちゃバス停見ちゃおう。とこっちだよね。根本的な疑問だが、猫の嗅覚は優れているのか。人間より悪いんじゃない？うん。にゃあ、こっち？おっと、だーれですか？あ、バスは似合わなかった感じ？支援かね。交通課のアベルという人。1時間ほど前に出たアルモリカ方面のバスが村に到着していない。なんということでしょう。なるほどな。おっと？わしらの出番ですね。似たようなことを日々やっておりまして。そういうことか。はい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 。ごめん、お父さんの名前まで覚えてなかった。
はい。そう、私さ、すごい楽しみにしてたんだよ。その、どこに乗るんかなっていう。オリビアそこなのね。で、そうなるのね。アリサと今ね。で、マキアスのところに、おると。あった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 。そうだ、あの人にも話しかけとこう。朝からまだ何も食べてないの。ああ、お腹すきまくる人なのね。ちょっと位置が悪いな。ほい。だからね、バイクがある。さあ出発だ。了解だ。了解だ。了解だ。このまま行きます。いや、フィールドアタックもしたいけどね。で、お、真ん中のところに、あ、バスじゃん。わー、終わりだ。このまま行っちゃうか。 CP 足りんけど。コッペにゃーん。はーい、ここでオリビエの初戦闘。なかなか骨が折れそうだ。はい、マイル、いいのか、早く。これ3に入って、今だ。もらった。ああ。やったー、オリビエだ。クイックドローやろー。遅い遅い。チャンスだ。チャンスだ。続きます。僕の番だな。ウィー。石火弾リロード、逃しはしない。そうだ、なんだ、行きます。これ大丈夫だね。解析劣化しよう。行くぞ、突撃陣劣化。はい。あ、ほとばしれ炎よ、ボーパルフレア。おお、いいね、ブレイク。僕の番だね。ハッピートリガー道やりたい。これなんだろう。安らかに生きたまえ。シュート。おお、強っ。行くぞ、強っ。もちろん、しかない。一回やったか。任せてくれ。そこだ。問題ない、先に進もう。はい。うん、楽しい。ミミちゃん、よかったよかった、猫騒がせ。知らせを受けてきました。リミちゃんもバイクに乗ったのかな。父さんがロイド君たちがミシュラムにいるっていうから困ってるみたいだし、力になりたかった。なるほどな。ね、ほんとコッペにゃう。うん、いえいえいえ。よかった、なんとなく。いや、ミミちゃんのその勇気とコッペの従順さに、にゃーお。感服です。とてもいいクエストでした。
ニコナスケからだったがつくづく力になれてよかったね。こういうところから少しずついい状況を導ける。そうだね。めっちゃ本当にめっちゃいいクエストだった。7組の流儀も改めて見させてもらった有意義な寄り道はここまでとして、そろそろ星見の塔に。はい、めっちゃよかった、いたずらめっちゃよかった。じゃあ、西のどっちだっけ、こっち行ってないんだよね。アパートメントも飛んでいけるんだ。あら、何してんの。あー、はんはんはん。すごいね、自分でやるって。何ができるんだろうね。もうさ、ノートパソコンってさ、ネットに繋がってないとさ、何していいか分かんなくならない？どうした、どうした。あー、そうね、大人って大変よね。大人になりたくないでござる。まあ人それぞれ価値観はあるよね。そうなんだ。よし、こんなもんだっけ。あ、タリ、いや、タリーズ行ったわ。うん、こんなもんだよね。じゃあボート小屋に行って、あ、そうだ、ちょっと休ませてもらおう。星見の塔に行く前に拠点に行くんだっけ。まあ、どっちにしろちょっと話とかはしたいな。リンくんがまだ189だ。まあ、リンくんだったらいいと思うけど。ホテル使わずに CP 回復できるのマジでありがたい。で、ケネスくんは外かな？いるかい？いるね。3人になってる。ありがとう。今5か。なるほどね。よかったね。ところで、その本は大丈夫ですか。私5。うん、大丈夫そう。あと、あ、ラインボルトのあそこ行ってなくない。ほい。いや、さすが広大だけあってロードが長いね。うわい。イリーナ会長、これからお出かけですか。マインズがどうとかって言ってましたけど。うん、
か、そっか。マインツは昨日の話？ちょっとごめんね。列車砲が配備されたタングラム門にクロスベル成功に建造中の軍用工、あ、そんなこと言ってたね。ウルスラ病院も、ああなるほどね。二人気づいてない。私もなんかなんとなくそういう関係かなって思ってるんだけど、どうなんかな。いつもだけど、この人が言ってることがいつも理解できないというか頭の中に入らんというか、ただ聞いてるだけみたいな感じになってる。さて、これでやっと全部見たかなと思うので、ウルスラ感動に出て拠点ですかね、じゃない、演習地ですね。さて、では拠点に戻りますか。拠点って言っちゃう、演習地ね。はーい。さっき何気にちょっと乗ったけどね。エリオットくんじゃないが、演奏旅行に向いてそう。さーて、誰に乗せようかな、誰も乗せようかね、まだ出てないね。いろいろと片付いたら改めて楽でも誘って。ちょっと赤くなってるオリビエ、なんだろうね、なんかさ、こう軽い感じにすら聞こえるからさ、なんかこう、マジなんみたいなとこあるけど、でもなんか、なんだろうね、なんかこう、なんやろうね、なんかこう、リアルじゃないというか。まあいいでしょう。さすがに予想外すぎるでしょう。レクター？話しかけてきた。はいはい。いいじゃん別に、だってオリビエ・リンハイム氏だもん。漂白の詩人にして愛の狩人だから。フォート王子オリバルトはあくまでもミシラムワンダーランドを貸し切って一日合流。君も現地に行ってミシルと戯れてきたらどうだい。まあ、くれぐれも気をつけます。紫の化身の翼、どういうこと。前と同じだったら
普通の追尾レーザー撃ってくる。へえ。灰の騎士、あと一押しあればなんとかできる。待ちたまえ。せっかくの機会だ。最小殿やルーファス君にも伝えてほしい。翼をもがれ、剣も失ったが、心の銃とバラはなくしていない。君たちが道を外れ、国家の命運を誤らせようとするならば、改めて挨拶させてもらうとね。かっこいい。かっこいい。オリビエも全力で応援してる。殿下、受けたまわりました、殿下。それじゃ第二の演習地に向かうとしよう。うん。ええ、はい。いやー、マジでオリビエ好きだわ。マジで好きだわ。あ、自動できちゃったのね。さてさて、さすがに見過ごせませんか。いやいや、僕はあくまで愛の狩人オリビエだからね。女王局にも一応筋は通したし、気にしないでくれたまえ。2年前の通常会見はついについこの間のように感じる。ティータ君にしてもこの格好は4年ぶりになるかな。そうだね、サードの時はもうあのオリバルト殿下の格好だったから、まあ SC ぶりだよね。お姉ちゃんたちとアガットさんとシェラさんとオリビエさん、そう、さっき言おうと思ったんだけど、シェラ姉の名前多分初めて出てきたんだっけ。そうだっけ、だよね。オーリオールに乗り込んだのがつい昨日みたいに感じる。そっか。ちなみに私ね、1の時じゃない。SC の初見の時はね、エステル・ヨシュア、オリビエ・アガットだったと思うんですよ。で、エボリューションで2周目した時は、シェラーネーとオリビエにしてました。懐かしいね、クローディア姫やチンさんもいたし。そちらはそちらですごく気になる話ですけど、まあ空の奇跡をぜひプレイされてください。空の奇跡はいいぞ。またの機会ということで、今は星見の塔を目指そう。はーい。そっか、例の段取り。故郷を持たない俺にとってこのクロスベルは唯一のふるさと。エンジン切って動けないのは悔しいし、あいつらの自由が奪われてんのは歯がゆくて気が狂いそうになる。だが俺はまだ第二の人間として関われるだけラッキー。なるほどね。頑張る。おう。う、任せたまえ。もうね、ほんとね、もうね、なんかね、なんだろう、どんな時でもオリビエがオリビエなのがすごい好きなんですよ。わかりますか。はあ、で、ヨーナちゃん。助けてもらったお礼を、あの人にずっと言いたかった。でも、どうしても悔しくて。ああ、自分の不甲斐なさってこと？あの時何もできなかった自分が惨めで、反発するしかできなかった。なんかその自分が強くありたいって思えば思うほど、そういう気持ちってなんかこう逆に反比例していっちゃうよね。今こうしてるのだってそうだよ。そうだったのか。
りました。ユーナさんはリーン教官に認めてもらいたかったんですね。私も同じみたいです。以前教官の任務に同行し監視とサポートをしていた時、子供扱いされて守ってもらったり何も相談してくれないことにモヤモヤした気分になりました。なるほど。僕も同じだ。僕自身のバンダールの件をあの人に認めてもらいたかった。そしてまだまだ至らないけど、サザーランドでの演習で少しは変われたんじゃないかと思う。ユーナ、君の踏ん張りどころはここじゃないのか。教官からの伝言を再生します。ユーナ、確かに特務支援課は英雄だろう。彼も含めて聞けば聞くほどすごい連中だと思わずにはいられない。だが彼らに憧れるだけでいいのか。彼らが鳥籠に囚われている今、他の誰でもないクロスベルの意地を示せるのは誰なんだ。ちょっとなんかもうなんかめっちゃいいね、めっちゃいいね、なんかめっちゃいいんですけどね、めっちゃいいね、なんかなんだろう、なんかいいな、なんかなんかいいね、なんかもう拍手です。いや、ユーナ、頑張れ頑張れ。いや、ちょっと待ってください。ちょっと待ってくださいね。いや、リンクもさ、なんか、いや、もうな、いや、なんだろうな、もうなんかもういろんな思いが溢れちゃった。もう、多方面にいいねって言うしかない。はい。すべての仕込みは完了しましたか？はい。はーい。信じてるぞ、クルトアルティナ、ユーナ。いやー、追いかけてきてくれるといいね。はぁ、とはいえですよ。あ、ミューズだ。おっと、イベント。あー、話しちゃう。演奏家のオリビエ・レンハイムさ、ミューゼ・イーグレット君だったかな。なんだっけ、ミューリーなんだっけ、なんか言ってたよね。オリビエさんがオリビエさんでいらっしゃると同様に。あー、うーん、バックし負けました。うん、ねえ、何なんだろうね。まだミューゼ問題はあるけど、にゃーるほどね。一人一人に感想言ってこう、リビエ。そういう趣味誰かに向かってあったっけ。ヨーシアぐらいしか思いつかないけどな。あくまで美しいものに目がない。絶相同じ。うまいね。ゆっくり選んでください。うん。では、またどうぞ。ん、何？あ、ありがとう。
ああそういうことか。へえ。そっか、全然そういう見方してなかったわ。なるほど。いいぞ、補給だな。それじゃ気をつけて。でこの人がマキアスの声優さんで、こっちがエマの声優さんですね。おっと、時間やばいね。じゃあ残りのマラソンは次のパートで。